沢口美穂アナに質問コーナー。聞いた当日は驚きすぎて実感がなくて声が出なかったですね。聞いた時はドッキリかと思って、その部屋の四隅のカメラを探して、いやこれドッキリじゃないなって分かった瞬間にじわじわと実感が湧いてきて、嬉しさがこみ上げてきました。印象、とにかくテンポがいい、スピーディー、知りたいことがすぐ知れる。で、小中高生の時は、まあ、ニュースって基本難しいなと思ってたんですけど、ミヤネ屋を見てると、そのニュースに対して知りたい欲がどんどん出てくるなというふうに思いました。ミヤネさんがどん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 掘り下げていくのが、すごく視聴者目線で、ニュース知るのって楽しいなって思うようになりました。プレッシャーですよね。ミヤネ屋って私が岩手県にいた頃からずっと見てきた番組で、まさかそのアシスタントに自分がなるなんて思ってもなかったので、腰が抜けました。いつかチャンスがあればやりたいとは思っていましたけれども、林アナが活躍している姿を見ていたので、いやもうこの後にはなれないっていうふうには思ってました。